みなとの源、どうもみなとゆきこです。本日はいつも通り腹を空かせてくら寿司にやってまいりました。もちろんビッグラポン楽しませていただきますわ。じっくりたんまり好きなものを選んでおります。もうね、お寿司屋さんに来たら定番のものってあるので、それをまず片っ端から頼んでいきます。寿司をたしなむためには欠かせないお茶作りでございます。私はあんまり茶葉を入れません。ちょっと何見てんの。こちらでまず胃を温めて胃の準備体操しておきます。待ちきれませんわ。着々とスターティングメンバーが集結。いただきます。エビブロッコリー。まず前菜でいただいたのはエビブロッコリーサラダ。ブロッコリーにただエビマヨ乗せただけじゃないと思った方、舐めてはいけません。このブロッコリーとエビマヨの相性がとんでもなくマッチするんですね。ギンギラギンにさりげなく。ハマチ。メインディッシュのトップバッターを飾るのはハマチさんでございました。効率よく食べ進めていくため全部に醤油をつけておきます。お次はサーモン。いつもこの鮮やかな色味に目を奪われてしまいます。ネギトロ。ネギトロも大好きです。このしなしなの海苔がお母さんのおにぎりを思い出させます。カツオは叩かれてない方が好きなんですが、叩かれててかわいそうなので食べてあげました。エビアボカドは初めて食べた時にいい意味で衝撃を受けたランキング1位です。失礼いたしました。勢い余ってしまいました。マグロは地球一周回ってやっぱり美味しいですね。お腹の中でお母様と再会を果たしました。イカは実家に帰ったような安心感がありますね。あ、彼女は一人で来ています。生エビ。エビのプリプリが大好きです。いつかエビになりたいな。タコチュー。失礼いたしました。タコチューが出てしまいました。私はですね、お寿司屋さんに来た時はまとめて頼んで一貫ずつ食べます。同じ人いるかな。海鮮が大好きなんですね。今にも鱗が生えてきそうなくらい。今日からエラ呼吸で生活したいと思います。エビってどこで呼吸してるんですかね。気になってエビの呼吸って調べたら鬼滅の刃の新しい技みたいになってしまいました。あ、ちなみにエラでした。担々麺。ここで副菜の担々麺を挟みます。なんでお寿司屋さんのラーメンってあんなに惹かれるんですかね。ラーメン屋さんの寿司は惹かれないのに。せっかく来たのにガン無視されるポテトの気持ちにもなってください。熱すぎて少しでもポテトから離れたい。なんでお寿司屋さんのポテトってあんなに惹かれるんですかね。ポテト屋さんのお寿司は全く惹か麺は昔からすすらないタイプなんですよね。すすると鼻から出そうになる。食べ始めたらノンストップで食べたい派なので、こういうつまめるポテトありがたい。一回ビッグラポンチャレンジします。これが噂のエビの呼吸ですか。いってらっしゃい。この手まりのやつ。いけ、ねずこ、ねずこいける。ねずこなら。ねずこ。ねずこ、またねずこだ。ねずこいけるよ。いけるよ、ねずこ。ねずこいける。うん、その形相ならいける。あ、強そう。すごいんだからもう。当たっちゃった？すごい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 、嬉しい。やった。隣の子が当たったって手が見えない。進撃の巨人みたいにすごい覗いてくる。隣の坊やが覗いておりますが、さておき中身はイノスキ消しゴムこれね。なんて息のいいポテトなんでしょう。新鮮の現れですね。生タコ。 I love タコ。俺はユキコ。みんなお前に血眼。スケブリ。
近ここら辺でポテトを押し付けてくる人がいるみたいなので、皆さん気をつけてください。ホタルイカ、締めはなんとホタルイカ。噛んでたら中からイカの出汁みたいな、イカ墨みたいなのが出てきました。眠くなってきたみたいです。とここでデザートが届きました。マンゴーチーズケーキ、マンゴーチーズケーキ、水まんじゅう。あ、美味しそう。このね、マンゴーレアチーズケーキ、なんとなく頼んだんですけど、マジで美味しかったんで、めっちゃ美味しい、めっちゃ当たり。これ絶対食べるべき。これを食べに今後くら寿司に通いそう。これ50個いける。実に美味、手が止まりません。甘いものからのポテト、これ永久的に楽しめます。まず水まんじゅうにガンを飛ばします。これがセリちゃんで、これがロコで、これがネネで、これが私、しおりいない。セリちゃんお疲れ様。セリちゃん今までありがとう。初めて水まんじゅうを食べたお猿さんみたいな反応、ぜひやめていただきたいです。紫芋だ。なんか食感が面白い。ロコ、今までお疲れ様。今までありがとね。みんなにちゃんとご挨拶をして、アイドルの鏡ですね。いちごかと思いきや、アセロラみたいなんですよ。ねね。なんかよくわかんない。抹茶だ。ラストビッグラポン。頑張れ。いのすけ。美味しかったです。ごちそうさまでした。ほいほー。